強い冬型の気圧配置の影響で、札幌ではこの冬一番の大雪となり、市民生活に影響が出ています。ここ歩道なんですけれども、まだ除雪がされていないところがありまして、歩道歩けなくなっています。札幌は午前10時までの24時間で、この冬一番の29センチの雪が降りました。歩道の除雪が間に合わず、車道を歩いて通勤や通学する人の姿が見られました。湿った重い雪の雪かきに、出勤前からヘトヘトです。雪どうですか今日？ひどいです。ひどい。重さとかどうですか今日？重いです。重い。お家の車を、はい、今日の朝起きたらこんな状態。もっとすごかったんですけど、やばいですね。雪がやばい。やばいです。本当にやばい。雪山で道路幅が狭くなり、市内中心部に向かう道路は朝から渋滞しています。札幌市内は断続的に雪が降っています。札幌市北区から中継です。はい、JR 新琴似駅前です。この時間も時折風に乗って雪が吹いてくるような状態です。この辺り非常にバス路線も多く走る道路で、朝の時間帯はとっても混雑していて渋滞していました。一つ先の信号に行くまで数分かかるというような状態で、中には40分以上遅れて走るバスもありましたが、この時間は混雑解消しています。今日の朝までに降った雪で、道路脇の雪山もかなり高く積み上げられています。で、主要な車道はほとんど除雪が済んでいるんですが、やはり歩道はですね、かなりまだまだ除雪されていないというところもありますね。この辺りはかなり歩きにくくなっています。で、心配されるのがゴミの収集などですけれども、ほとんどの地域はいつも通り行われていまして、中央区など一部では遅れが出ているということです。除雪されている方もいらっしゃいますけれどもね、中には朝5時から行っているけれども、まだまだ終わらないというふうに話す人もいました。これからもこの先ちょっとまだまだですね、除雪作業に追われそうです。中継でした。この大雪で通勤通学の足にも影響が出ています。 JR は札幌圏の路線で上下線をそれぞれ1時間に1本程度運休して列車の運行を続けています。それ以外の路線は始発から一部で運転見合わせとなっています。函館線の長万部から小樽までが終日、宗谷線の名寄から稚内までは下り線が午後3時ごろまで、上り線が午後6時ごろまで運転見合わせとなる見通しです。これまでに運休は213本に上り、天候によってはさらに増える見込みです。続いて路線バスです。除雪が追いつかず、札幌圏を走る北海道中央バス、JR 北海道バスで運休や大幅な遅れが出ています。上鉄バスも30分から1時間の遅れが出ています。